満了、すすきだ休憩。夕方ふと見ると、植え込みの湿っぽい木陰で、真っ赤な満了の実がかすかに揺れている。寒い冬を越し、年を越してもまだ落ちないでいるのだ。小鳥の目のようなつぶらな赤い実が揺れ、厚ぼったい葉が揺れ、茎が揺れ、そしてまた私の心がかすかに揺れている。謙遜な小さき満了の実よ、お前が夢にもこの夕暮れ時のビロードのように静かな、その手触りの冷たさをかき乱そうなどと、大それた望みを持つものでないことは分かっている。いや、お前の立っているその木陰の湿っぽい空気を自分のものにしようとも思うものでないことは、よく私が知っている。お前はただ実の赤さを喜び、実の重みを楽しんでいるに過ぎない。お前は夕暮れ時の木陰に小さな紅提灯を灯して、一人で面白がっている子供なのだ。持って生まれたいささかの生命をいたわり、その日その日を寂しく遊んできた満了よ。またしても風もないのに、お前の小さな紅提灯が揺れ、そしてまた私の心が揺れる。